あとこの本読んでてね、あ、なんだっけ、意外とビジネス界が、いや、だから医者の世界はさ、ある意味、なんかそれでも受け入れなきゃいけないっていうか、まあ、そりゃそうだよねっていう部分が大半だし、エビデンスベースドメディスンっていうのを基本に僕らは学ぶじゃないですか。まあ、でも逆にあれだね、僕らの時代ぐらいからだよね、それが大事だって言われたのはね。そう僕だらが学ね、生ぐ確からいにの時ね。ぐらいからかな。言われて、まあ今もうそれを飛び越えてるのかもしれないけど、まあなんか結構ビジネス界でも結構そういうことだったり、例えば確かにプレゼンの仕方とか、あ、そうね、出結てきた論よからね。言いなさいみたいな話とか、それって普段僕ら言ってるなとか思いながら、あ、ビジネス界も結構似たような感じなんだ、みたいな、この数字でなるべくものを言うとか、順番とかっていうのもそうなんだけど、でもそこを、まあ、ある意味型なんだけど、型を破れるスキルっていうのもちょっとすごく大事なんだなみたいなそうだところっね。ていうのもちょっとググッときましたかね。なんか型に当てはめてみんながそれをやるようになった時にそれがやっぱり心に響かないっていうことがやっぱ起こるんだよなっていうところなのかな。あとね、キーワードとしてはね、このデザインシンキングっていうのが一つキーワードかなとか思ったんだけど、まあ、結局その SF も結局アートなんですよね。の中で、既存にあるものから芸術をまあ作っていくみたいなところになると思うんだけど、まあその突拍子もないところ、まあその何それっていうところをデザインしていくっていうところの大切さが結構ここでは述べられてて、まあそこが最終的にそれを物語る力に変えていくっていうそうだね。感じで書かれてたのも、まあ、結局、それはもう僕らもそうよねっていうところじゃない。そうだね、確かそうかに。なとか思いました。いや、なんかそのいろいろ実験的にデザインしていくこと、そういう時間だったり、そういう人がいるとかっていうのが、そのなんていうの、何かを進めていく上で大事で、それがないチームは、やっぱりなんかだんだんこう方向性としては集約していくよね。だからなんかどっかに最初の方に出てきたけど、こう最終的な到達点が全てが静止して何も新しいものが生まれることのない世界になっていく。より精度がなん高か、くなっていくと、もうここっていうところになって、まあだからまあ健康で言えばもう健康っていうことでね。なんかその何も起きないみたいなところを目標にしちゃうと、なんかでっていう感じになっちゃうよねっていうのと、まあ、そこから先に生まれるものがあまりないよなっていうところが実際あるかな。で、人間ってなんか面白くでもて、そそうこをなん目だよ指してな。も最終的にやっぱり人間っていうのは死ぬじゃないですか。だからどんなにそこを目指しても最終的にはそこはその結果としては敗北が待ってるわけだよね。だからこそ目指すべきものはそこじゃないんだなっていうところに医療は立脚しないと、全ての人を健康にしていくことを目的にだけにして、こう安心安全だけを過剰に求めていくと、もうそれこそハーモニーの世界になっていっちゃうよねっそうていだうね。するよね。なんかさ、結局思うんだけど、これ、その SF 的なそうでもそうなんだけど、やっぱりルールに縛られた世界っていうか、がすでにもう苦しいなってみんな思ってんじゃないっていうのが結構僕感じた。それこそさっきから言ってるように、僕らもそのガイドラインとかに縛られると、もう事故すら起きるのも分かってるのに、ルール第一主義みたいな人、そんないないけど ルール第一主義じゃ少なくとも医療は成り立たない。一方で、そのビジネス界でも、ルール第一主義が結構、こうなんかまかり通るというか、なんでここにルールはないんですかってむしろ切れる人がいたりとか、決まりを作れば、なんかもう大丈夫とか、もう決まりでいけば、もうなんか安心みたいな世界観が、ちょっと広がってるからこそ、こういう話が出てきてんじゃないかなとか。そうだね。ちょっと思いますね。なんかそのルール通りできない人を過剰に批判する社会だと思うんですよ。そうだね。コロナの対策だってそうなんだけど、ルールをある一定で決めたら、それがなんでそのルールが起きたかっていう背景を全く知ろうとせずに、あ、ルールだからこうでしょみたいな。みたいな。その価値観っていうのがちょっと危ないよねっていうところかなとか。そうだね。ちょっと、だからさ、結局それってさ、これ、それお金になんのとかね。
あの業界でいくと、なんか金にならないものはもう排除みたいな、なんかでもさ、一方でこう多様性の時代であり格差の時代であり、なんかそのルールをとは違うところにいる人がたくさん出てくる時代じゃないですか。あ、でもね、それそだからね、その人たちがまたルール作れって言いそうな時間感じじゃないの、そっち側から、ね、その多様性を認めるルールがなぜできないのかみたいな、はいはい、この対立は結構起きやすいんじゃないかなとか社会では感じますよね。すでにそういう裁判とか多いですからね、やっぱりシンプル化してっちゃうもんね、どうしてもね。単純にそれを解決しようとするってところが結構あるかな、でもしかもそういう人たち、そういう人たち結構強いんだよねなんかこう ありそうだけど、そうだね、いや、なんか、いや、もうなんかもう無敵だろこれみたいな、もうエビデンスがこうだからもう絶対なんていうのかな、こっちがそれを物語でかこう説得じゃないけど、あの理解し合おうとしても一切理解できないっていうことがやっぱ多いんじゃないかなと思うんですよ。だからやっぱそっちの方向に行ったとしてもやっぱ苦しいんだよね、いや苦しいよ、苦しい。だから結局そこに苦しさが待ってんだよね。あの病気は治ったけど、あの患者は不幸になったっていうパターンがそれに近いと思う、結局。僕よく回診するときよく言うじゃないですか、なぜ回診をするのかって、治療方針を医学だけで議論してると間違うことがあるので、患者さんの顔を見ると、あ、この治療方針の選択はむしろ不幸にする、積極的な治療が不幸にするっていうのが結構あって、実際話聞いて診察をすると、いや、この人の価値観をもう少し考え直した方がいいよみたいなところがちょっとやっぱ出てきますもんね。だから そういうなんとかなズレっていうのはあのよくも悪くもあって、だけど、ルールだけ教えるような教育だったり、ルールに縛られるような社会っていうのが、結構怖いな、ハーモニー、マジ怖いなってやっぱり思うよねとは。あとは、その、なんか、あ、これはずれていいとか、ここだ、ここだなみたいな気づけることっていうのが、なんかやっぱり、その、なんていうんだろうな、レセプターって言ったらいいのか分かんないけど、それをこう感じ取る、なんていうの、感覚みたいなものって人によってだいぶ違うよねっていうのは思うかな。だからあんまり疑問を持って、疑問に持ってない人たちもまあまあいたりして、その中でだから疑問に思った人たちはちょっとこう違和感を感じたり、なんかここでここはちょっとこうしようよっていう考えが出てくる。そうだよね。いや、だからそれ何だかな、もう難しいんだけどね、やっぱりその多数派が普通の人なんですよ、でもとはいえ世の中ってやっぱりそうだね、あの多数派、その SF 思考なんかみんなが考えてたらもう、あの、もうむちゃくちゃな世界になるから、SF 思考の人は逆に少数派だけど必要っていう立ち位置じゃないかなとか、そうそう、だから俺も思ったけど、チームの中に一人ぐらい欲しいねっていう感じ。あ、そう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 、3人いるとちょっとやばい感じにならないでもまあまあ面白いかな3人までぐらいは面白いかもしれんけど、10人のメンバーで10人 SF 思考で固められたら、まあ、SF を整えていこうっていう人がいないとちょっとあのきついなっていうところはあるかな。そうだね。でもね、なんていうかな、だけど1人2人いたらそれになんかこう一緒にこう SF 思考のアイデアを出す立場ではなく、そこに応援をしていきたいっていう人も実際いるよね。いるいるいる。敵、まあ敵に多分なんかそのなんかそれこそなんだっけ、あの本だっけな、死ぬこと以外はの話でも出てきたんですけど、はいはい、なんかいわゆるアーリーアダプター的な人たちとか、その一気に旗振って走ってちゃう人たちと SF 思考の人たちはちょっと似てるよね。でそこに多分そこをこういわゆる通訳みたいな形で普通一般の感覚の人たちにこうそれをストーリーとして語って、こうそこの間をギャップを埋めていく人たちっていうのもまあ必要だったりしてっていう形で、なんかこう物事とか世の中って動いていく部分があるんだろうなっていう。そうだよね。あのアップル信者とかって前も多分どっかで話したような気がしますけどね、まあ、まさにそこら辺じゃなかった、あれって。そうそうそう、まさにこれアップルだと説明しやすいのかな、あのストーリーで売るものを売ってきた会社っていう。で、ただね、僕思うんだけどね、もうその時代はね、もうちょっと過ぎたものってしたいよね、そろそろ。なるほど。その先の未来を見たいよねっていうのがある。もうなんかそういうあのアップルのデザイン、まあ、もうその通り、この本のストレートだと、ストライクだと思うんだけど、うん、もうアップルのあの売り方ももうちょっと大概飽きてきたよねっていう。まあ、あの結構変な話、巷でよく見るよね、そのストーリーを付加して売るっていうパターンは。
実は結構パターン化してる感じはする、うん、もうそれすらパターン化してる感じがするよね。よね、うん、だから綺麗だもん。だからあのいろんなね、あの商品の箱がすごい物語ってたりすることもあるじゃないですか。その箱に物語載せたりしてすごい高級な箱で送られてきてる。すごいこう現場に降りてきてるものとしてはもうあのスーパーで誰々さんが作りましたってやつだよ。あ、もうそれはまさにそのストーリーなんだけども、あ、この現場まで降りてくるよね。で生産者の顔が見えるみたいな話なんだけど、そこってやっぱりストーリーをそこに乗っけてくるみたいなことで、すごい身近なとこだけども現場にこう降りてきてるなって感覚があるので、多分そのストーリーを乗せて売っていきましょうみたいなものっていうのはもうかなり一般感覚として普通に行われてることだから、全然イノベーションでも何でもないし、SF とかっていう話でも全然ないだろうなっていう。で、ただそういうのと医療はだいぶなんかまた違うけどね。違う。うん、違う。うん、違う。だから僕もちょっと医療はある意味取り残されてる感じもする、そこに。うんうんうん。でもやってる人もいるんだよ。もちろんナラティブ大事。わかるよ。ことも含めて。うんうんうん。飛び越えたい感じもするよ、でも。あのもがいてるじゃん、ずっとこうやって僕らも話しながら。いや、だからあのこれ、ずっと、もうな、もう、この YouTube 始めたぐらいからもがいて、もうちょっと前ぐらいからもがいてるから、もう3年ぐらい少なくとももがいてる、ね、そうだね、この、 あのテクノロジーね。まあでも実際このカメラも変わったし、あのカメラもね、そうだね。なんか全然あれだね、SF じゃないね、それはね。医療の SF とか考えて、なんかこう、そういう突拍子のないことなんかあるかと、うん、やっぱジェットの話とか思いますよね。ジェットね、ジェット。いや、もうジェットはね、もう行くよ。ジェットは、でもちょっとあんまり、そうね、僕、ちょっと、あの、こうまだ発表する段階じゃないけど、とりあえず僕のことをジェット平島って、ちょっといつからか名乗る時が来ますから、ね、これ見てる人たちが。そしたらつい最近さ、救急領域でもジェット入ってんだね。いや、実は、あの、うん、北海道ではもう飛んでますよ、ジェット機。いや、そうだよね。いや、俺、普通にうちの近くの救命センターの先生がジェットで飛んでたもん、この間。ほら、そういう感じになってくんだな。ちょっと違うんです、僕が目指してるの。究極的に目指してるの。うん。じゃあ、ジェットもそんなに SF じゃないんだね、もう全然ね。うん、でもジェットで患者を拉致してるんですよ、今の現状はまだ。あ、そういうことだよね。わかるわかるわかる。そういうことだね。うん。囲い込みだ。医療は人を運ぶためにあるんだって。医療は現場でやるもんなんですよ。あ、まあこれ以上言うとって感じ。もうこれ以上これがしくしょ。でね、ちょっとね、好きだった言葉、これ忘れないうちに一個だけ言っといていいですか。これ引用していいですか。なかなかいいなと思ったのがね、あのこれ誰の言葉なんだろうか、ちょっと分かんないけど、引用もまあまあ多かったので、ちょっとこの作者の言葉か分かんないけど、まあ結局これ、あの SF 思考 SF 思考って言ってますけど、あの、うん、SF プロトタイピングっていう言葉の説明なんですよ、この本って。あ、そうですね、そうですね。で SF 思考で SF のようなストーリーを作ることを、それをビジネス界に落とし込む過程をプロトタイピング、まあ、プロトタイプを作ろうっていうんで、うん、SF ストーリーを作ろうっていうのが分かりやすい説明かなと思うんですけど、そうかね、で SF プロトタイピングするっていうような言い方をするのかな、うん、SF プロトタイピングしようみたいなね。で SF プロトタイピングをしようという思想はあなたに次のようなものを与えてくれます、妄想を恐れないこと、理想を恐れないこと、費用対効果などという足かせを取り払うこと。僕ね、実はね、この一番最後の一行が僕一番刺さったんですよ。あ、そうなんですか。あの妄想を恐れないっていうのはもう常々考えてたんですよ。もうずっとこれ妄想だよ、はい、妄想だよみたいな。でも結構その妄想を語るとすごくバカにされますよね。あの、いや、これはね、しょうがないんですよ。いや、バカにされてない時点でそれは妄想じゃないんですよ、ね、多分理解できちゃったらね。そう、理解されてはダメなんですよ。で、その相手っていうのは本当にこう時間か金かで断ってくるんですよ。あ、時間、ちょっと時間がないからとか。そうそう、時間か金かでね、それ金になんねみたいなね。それ何かこう本当に発明するときって、妄想の段階って時間と金はね、やっぱね、もう発想に入れるとできないんですよね、やっぱり。っていうのが、あ、すごく、ああ、いい人これと思ってさ。いや、ここまでやっぱこう具体的だよねっていう。なんかね、これ、なんて書いてあるかな。人、物、金、情報、品質、コスト、スケジュールの枠から離れ、思考のタガを外し、凝り固まった既存の発想の枠組みから逃れ、ロジックではなくデータでもない、何者にも縛られない大きなビジョンを描くことって感じですね。いい言葉だね。
いや、すごいですね。そう、そうそうそう。だからデータもないんですよね。その過去のデータを参考にしてはいけない。いや、なんかね、でも個人的にはこうそれを見ながら、とはいえ、やっぱデータを眺めていることで妄想も出るよね。あ、出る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 。と思ってて、っていうのは、なんか結構医療の世界でもそうなんだけど、うちらがこう新しいと思ったことは過去にやられてたりするんだよね。うん。実は。なんか結構さ、昔の先生たちのすごい逸話を見るとさ、あ、これやってんじゃんみたいなのってたくさんあるでしょ。あるあるある。で、うん、その時代はなんかある意味妄想をみんなこう必死にこう、ある意味 SF 思考だったりとか、うん、そのいわゆるそのプロトタイピングみたいなことをやってた1800年代後半の先生たちとか、うん、1900年代初頭の先生たちとかいるじゃない。だからそこって結構歴史に学ぶ的なものはあって、あ、この時代こんなことやってたんだみたいなのって、わりかしあるので、そういう意味ではそのデータっていうか、その過去、歴史に学ぶ部分とかもすごいあったりして、うん、そこからその枠をどう取っ払えるかみたいな話だろうなっていうふうには思ってるので、だから個人的には結構データとか過去の歴史とかっていうのも、あながちこう自分の妄想を助けるためには大事なんじゃないかなって気はするけどね。うんうんうん、そこは読んでて、そうだな、あとね、その僕その SF 思考の一番の教科書はドラえもんじゃないかなと思いました。あ、そうだよね。でも出てきてたよね、ドラえもん、ね、やっぱドラえもんすごいよね。ドラえもんになれる、ドラえもんの作者になれるかってことだよね、結局。だってあのさ、道具が毎回毎回すごいじゃん。いや、そうそうそう。あの4時間それは毎週2個出てくる道具をちゃんとあのね、あのまさに SF 的プロトタイピングを毎回毎回やってるわけだよね。で、すごいね、未だにこの、ね、21世紀になってもまあまあ実現されてないものばっかりだもんね。うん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 。いや、だからね、あ、それで言うとね、やっぱこう毎週2個で、週に1回金曜日だったような気がする、僕の子供の時。金曜日の7時か7時半ですよ。土曜日なんだけど、ね、2個よね。で、30分で2個。っていう、その実現するとかそういうのも取っ払って、あの、ちょっと思い描いてみよう。21世紀ならこうなってるみたいなイメージで、こう思考のトレーニングとか結構いいのかもね。いいかもね。だってあの、うん、質とか考えずにね。なんか翻訳こんにゃくとかあったし、ああいうのもようやくポケトークでようやくギリギリかみたいな感じ。だからもうそのレベルだもんなっていう感じ。でもあれが翻訳こんにゃくがあるから生まれたかもよねっていうことになるやん。そういうこと、そうなの。で、当時だってそんなポケトークなんて全く誰も想像もしてないし、ね、だから自動翻訳系のことも全然だったけど、今はもうすごい近い未来として全然ありえるなって思っちゃう。いや、テレビ電話にしてもこれだけスムーズなね、オンラインのあれにしても、そうよね、もう本当に僕らが大学生の頃ですらこう想像できなかったぐらいだからね、もう本当につい最近だよねっていうところで。これだってですよ、これだってこんなのね、ワイヤレスになると思ってなかったもんね。ないよね、ないよね。しかも空間オーディオとか今言ってるしね、もうどんなオーディオになるの今後って思うよね、もはやね。うん、いやだからそれもさ、ほら、それこそなんだっけ、Facebook が Facebook じゃなくなって、なんかメタってなって、メタってなったね。ちょっと世界観変わろうとしてるでしょ、あれって、うん、ちょっとまだ僕も勉強し損ねてるけど、あれちょっとついていかなきゃいけない情報だったりすると思うんだけど、あの本当にちょっともう一歩先を見てるよね、あの人たちって、あのその社会をね。うん、だから、なんかそれこそ宇宙、あ、そうそう、あと面白かったね、なんだろうな、ツイッターに納得してない文章があったでしょ。あれ、僕、ググッときたのがあったんですよ。ピーター・ティールさんの言葉だったかな。僕は、空飛ぶ車を、あ、はいはい、想像してたのに。140文字しか手に入らなかったですよ、ね。そう、140文字かよ、クソみたいな、あの、ぼやきとかはね。こんなもんか、みたいな、ね。そうそう。なんか、ツイッターで僕らすげえって言ってる僕らからしてみたら、ちょっと全然考え方が違うところが。ちょっと面白いな。確かに逆になんで車がなんで空飛んでないんだろうっていうところはあるっちゃあるのかもね、そういう人からしたらね。いや、でも確かに、だ、そういう意味ではやっぱり SF 映画とかを今回この本を読みながら改めて、例えばマイノリティリポートとかもう一回見てみるんですけど、やっぱりこうその当時に考えていたいろんなものは、いまだにやっぱりまだまあ出てないよね。出てない。でもだからこそそういうことを語ったり形にして発表しておく意味はあるんだろうなと。面白いね。いや、うん、なんかすごいよなと思う。なんか一方でさ、その
こんなスマホ社会になるとは思わなかったとかよくこうやって語るじゃん。スマホの、ね、あの頃はみたいな。いやだからさ、あの頃は考えると今でも十分 SF なんですよね。そうだ十分 SF なんだけど、なんかもっと SF なれみたいな感じですよね。でそこはもう一回言うけど、もう逃れられない技術進歩なんですよね。そうだね。やっぱりこうこの人のなんだろう、まあある意味能動的な部分だけど、やっぱ未来は想像する、あ、予測するんじゃなくてやっぱり想像するんだっていうところに来るじゃん。でも予測できないって書いてましたもんね。そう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 。だからやっぱりその予測して予測してって言ったって、誰かがその違う想像した時には大きく変わるんだとしたら、やっぱり想像する側に回った方が面白くないっていう、そういう提案なんだろうなっていうふうには思うかな。うん、それはいい、うん、だから医療に関してもなんかこう、うん、面白いね、だって想像していくっていうか、新しいものを出していく感じの方が、そのこういうのが出たからじゃあこうしようみたいな話とはちょっと違う部分って、そうかも。なんか面白いね。それでいくと、誰がコロナがこんな来るとは思ったんだろうみたいな、絶対誰も想像できなかったじゃないですか。でそこでたまたま運よく当たる人もいれば、でもなんか別に当たんなくても自分がこう想像していけば、それが仮に大当たりしなくても、その過程は、いや、そうそう、これも書いて、過程が大事であって結果ではなくてプロセスでやっぱり楽しんでいけるっていうところが、そうだ、ね、この、SF プロトタイピングの面白さ、そのこの思い描いた SF を完成させるのが目的じゃなくて、そこまでのこう道のりが結構幸せにしていくんだよっていうところだよね。だから翻訳こんにゃくができなくても、こういうその部分でできていく、こうそれもイノベーションだと思うしっていうところに、この面白さってあるのかなとか思いましたね。だからそういう思考で確かにみんなでこうチームとしてちょっと話してみるみたいなのってなかなかないじゃない。なかなかないね。なかなかない。じゃあこれからあと10分ぐらいでそういう話しますか。あ、いいっすよ。いや、まだ僕らとはいえ、この本の作者からしてみたらもう一般人ですよね。そうだね。SF、いや、これ最後 SF を一応こんな感じのケーススタディやりますって2つぐらい出されてたけど、うん、なんかね、自分でもやっぱもうちょっと全然別世界の話だなっていう感じにちょっとなっちゃったんですよね。自分の中ではまだついていけないなとかちょっと思っちゃったんですよ。で、自分がだからね、この本書いたのね、めっちゃ若い人なんですよ、とはいえ。20代だと思う、この人。なんかね、いや、10歳若いよ。30代。30ぐらい。じゃあ、まだこんな若いの、なんでこんな書けんのって、ちょっと、もうめっちゃジェラシーなんですけど、いやいや、僕ら、まあ、それなりの立ち位置にいて、それなりの立ち位置にいるけど、なんかこういう思考の本出されると、ちょっと羨ましさとか、ちょっと感じたりとか、ちょっとしてんだよね。なんかこう医療、まあ難しいのかな、医者でイノベーションを起こしていくっていう、まあ実際いるけど、うん、そうやって作ってる人いるけど、まあそこに今の自分がこう方向転換できるほど、っていうところはちょっとあるのかなとはちょっと思う一方で、別に例えば自分が今からベンチャー企業になるとか別にならなくても、うん、細かいところの中でもちょっと SF 思考的なものを持っててもいいのかなとかちょっと思ったりはしますね。なんか考えるに、まあ、今回のそのプロとかも若干そうだけど、多分地理的な制約を超えていくよね。今回多分ちょっと一瞬、例えばオンライン診療とかもそうかもしれないけど、その既存の地域っていうものが崩壊しかかってると思うんだよね、医療でいう。その地域包括ケアって確かにある一方で、その一部の診療はそこを超えるじゃない、全然。で、なんならそういう、こうデータもちょっとこうオンラインの方が血圧コントロールが良かったとかいうスタディが出てきた。そうなってくる中で、なんかその適切に使うみたいなこととかで、究極言っていくと、そこに本当に医者っていう子が必要なのかっていったときに、そこの部分はもうなんかある意味 AI 的なものでいけるんじゃねみたいな話とか、なんかそこは絶対出てくるだろうなっていう、学知識的な部分であればね。そうすると、だからやっぱりそこの部分は多分ここ5年10年だけでもだいぶ変わってくんじゃないかなっていう予測はしてる。予測だよね、でも。
そこはすごい思う。そうだね。そこ、いや実際なんだっけ、そもそも国が SF 思考でしょ、結構あるでしょ、そういう未来予測モデルみたいなのがあるじゃないですか。これ車が一番わかりやすいのかなと思うんですけど、自動運転がどうでとか、そうか、これも予測というか、もう本当に想像してるでしょ、予定立ててやってるでしょ、うんうん、まあそんな感覚がそれこそ遠隔医療の中でも起きてもいいのかなとは思う一方で、さっきちょっと軽いジェットの話しましたけど、なんか今度は発想変えて、もうなんか究極的にこう患者さんが病院に行かなくても済む仕組みができたりしても面白いのかなとか。いや、そうよ。で、だから多分これで、あとそのさっきの自動翻訳とセットになると、もう国が関係なくなるんだよ。ああ。もうどこ、世界のどの人とどういうふうにコネクションするかみたいな話は、なんか全部ぶっ飛んでくなと思ってて。うんうん。で、それをちょっとやりかかってるのが、ダイアグノーシスっていう番組だったりもするし、そういうのが、こう、あちこちで今出てきてるわけじゃない？だから、地理的なものとか言語的な壁が、やっぱりこのオンラインが一気に加速したことによって、うん、まあまあ現実的にその特に診断が難しいとかっていうのは、そういう例えば世界のどっかにセンターができて、うんうん、そういう医者たちがそこに集まっていて、その人たちがまあ診断バシバシつけていくみたいな話も全然あってもいいよねっていう、うんうんうん、とこよね、うん、そうね、うん、なんか変わるね、変わるよ、うん、変わるんだと思う、ね、うん、うん、うん、そうね、僕この直近的な話でいくとね、なんか別に医療も逆に医者も病院じゃなくてもできる範囲部分って多くないとかちょっと思うわけですよ、うん、まあ処置が必要なのはまあまあ大変ですけど、うんうん、まあ、特に話を聞く診察をするぐらいまでだったらもうできるんであれば、うん、その医者の働き方全部をそうオンラインにするんじゃなくても、一部分の日、今日は外来の日、外来は自宅でできるので自宅でしますみたいなね。うんうん、なのはあるのかなとは思うよね。まあでもそれがだからオンライン診療なんだろうけどね、その、うん、今日の予定の日はそれですみたいな。松健先生とかやってそうだからね。やってそうだよ、確かに。うん、なんかそういうイノベーションあるね。だからそれでいくと、カルテ一つ取っても、いまだにこの規制が強すぎて、そうだね。もうそこは飛び越えていくべき、ね、ここでこういうので見れたらね、全然余裕なのにっていうところあるし、変な話、外にこうやって僕出張に出てても、安全にこうカルテさえ見れれば、その危険が起きてる前にカルテだけでも察知したりできるからね、看護記録とか見るだけでもね。っていうところは、ちょっとあるよね。そう、地理的な要素を超えれば時差でいけるんかなと思って。うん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 、だからこっちが昼の時に夜の国々があるじゃない、うんうんうん、だから夜勤は向こうの、こっちが夜の時に昼の人たちにやってもらえばいいみたいな話もある、うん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 、だからオンラインでできるものはね、できるできる、誰にでも本当の意味で相談できる、なんかさ、今まだ未だにさ、うん、例えば僻地で働いてる先生が困った時にする手段って電話でしょ電話だね、ちょっと電話ってもうよくないってちょっと思ったりするんですけど、うん、それが誰に相談するにしても、例えばカルテとかを瞬時に見れるとか、うん、まあ、テレビ電話したら見れるんですよ、実際は見れるんだけど、うん、まだまだだよね、言うても制約がある、それは普通じゃないよねっていうところはあるから、そういう技術はやっぱり絶対進むので、まあ、そういうものになるのかな、うん、この前 のそれこそ本心 の職業も何でした、バーチャルなんとか、バーチャル旅行するやつ、旅行、うん、そうだね、うんうん、はい、旅行だってね、はい、だからああいうのはもう本当にそうだよねとは思いますね、うん、だからね、多分本当にこれまで数冊読んだ本のところにちょっといきますけど、その本一つ取ってみても、うん、彼らは実は SF 思考を、うん、SF プロトタイピングの一つとして考えてもいいわけですよね、いいと思う、だからあえて自分たちでやらなくても、まさに自分、うちらはそれをこう今回この何回かで読んで、いろいろこう考えるわけじゃないですか、実際にこれどうなんだろうとか、うわこれやだなとか、これ実装できるかも、あこういう未来かもねみたいなところを、やっぱり何やかんや考えるので、なんかそれはそれでさ、なんか、まあ、さっきさデータの話してたけど、 SF をいろんな SF 読んでいく中で集約して、うん、あここら辺をなんか自分だったらなんか形にしたら面白いかなっていうのを考えてって面白いね、うん、いやそれだからなんかそのね、うん、医療と関係ないとか言ってる時点で関係あるんだよね、
なるある。他のいろんなものを見ることとか聞くこととか読むこととか、うん、そういうことによって得るものってものすごいたくさんあって、うんうん、だからなんか医者が医学書だけ読んでるとか、なんか論文だけ読んでるとか、そういう話ではないんだよね。ない、ないよね。うんうんうん。じゃないとむしろこう本当にこうなってっちゃうじゃん。あ、そうそう。でさ、そこにはさ、必ず SF 小説の面白いところは、それに対するアンチテーゼ的なところも含めて入っていくじゃないですか。その社会がついてこれないとか、うん、でそこが結構大事だったりするじゃないですか。でも、うんうんうん、そこが大事なんだけど、そこを取っ払って、はい、機械が降りてきますってこう入ってきたら、全く動く、それの価値観とか倫理が、それなんでそれが生まれたかっていうところを抜きに便利そうだからってなると、そのテクノロジーに飲まれる、要は、スマホ依存になるとか、うん、そういうところなんじゃない。だからこそその SF で疑似体験するっていうかさ、やっぱ読むことで、うわこんな世界かって思いながらもそこをこう見ていくわけじゃない、うんね、これまでの最近は分断でしたからね、そのキーワードはね。そうだね、あの貧富の差、格差ってね、格差ね、分断と格差だったよね。まさにクララはね、格差の話だったからね。全部 SF 小説はあの格差だよね。もう、そうそうそう、平成君さようならだってそうでしょ。そうだね、確かに。なんか、いや、だから、なんか面白くて、今回、その盾串を通された感じはするんですよ。今までいろいろこう、自分たちのこう興味のように読んできたんだけど、うん、まあまあ、こう、こんなにこう、なんていうの、関係するものを読んできたんだなっていう。うん、なんか踊らされてるのかな。いや、そもそも SF 学みたいなものが実はあって、うん、あの SF の物語を書くって、まあ、それその機械イエイじゃなくて、うん、それのいわゆる物語を作っていく、その新しい SF のもの、デバイスだったりっていうものの物語をつけるっていうのが SF 小説なんでしょうから、うーん、テーマ似てくるんだろうね。だからそうなんだね。うん、でもそれも取っ払って、なんか面白いのも読んでみたいし、自分も経験してるね。そうだね。そうそうそう。だからなんかまあ自分がそういうのを楽しめる性質だったことは良かったなっていう感じがするのと、うん、多分それを楽しみながらもこう、でも楽しいんですよ SF 思考って。やっぱりそうそう、うん、そのやっぱドラえもん面白いし、そうだよね。でみんなスターウォーズに憧れるし、あのその全員じゃないにしても、あの圧倒的に人を魅了するんですよね、その SF、 近未来の SFとか、あのマトリックスとかでもそうなんでしょうね。そうだね、だからこそ、うんうんうん、まあ人気が出るわけだよね。そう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 、だってまあ、そうだってガンダムだってエヴァンゲリオン、あ、そう、あ、うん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 、そういう話だね。そうそうそう、だからなんか自分もそっち側に行けたらすごい楽しそうだなっていうところですかね。あ、まあ、まあ、やりたいとやってるよ、いろいろ頑張ってるんだけど、だから楽しいんだけど、うん、なんかもういよいよ興奮なんだろうな、作ってる感じ、世の中作ってる、新しい未来を作ってるみたいな感覚になれるのかなと思うね。だからまあ、うん、やっぱり残念ながら自分も確か予測の域をまだ超えてなくて、この想像してるんだって感覚になった時に、なんかすごいこう、なんていうの、開けるものがあるだろうなって感じはする、うん、じゃあ宣言しておきますか。少なくとも45歳ぐらいまでにはそっちのところに片足でも突っ込んどくぞみたいな、想像していくぞと。いや、なんかそのそんな感じになりたいよね。今僕ら40前半じゃん、言うても、そう、あのっていう中で、なんかもうあと残された命も20年ぐらいと考えるとそうそうそう、あのなんかこう思考がフル活動してくれるのは20年ぐらいとすると、その中で自分が想像していけたらやっぱいいよねみたいな。で今一番そこがなんかこう血気盛んなのかなとかちょっと思うので、うん、いろんなものが入ってくる中でこう、ね、そのまさにイノベーションを起こすところなのかもしれないですね、うんうん、はい、じゃあというわけでですね、今イノベーションやってる人たち、僕たちに連絡ください。全然他人任せかいみたいな、はい、というわけでもないんですので、あの、うん、いろいろですね、これからまた本を深めながらでも構いませんし、あ、これみたいなのです ね、 そうね、あ、僕らも発表していけたらなと。いやでもだってやっぱ楽しんでやっていくのが大事よね。楽しいって思えるところを動いていくのが、うん、いや、いいのよ。新しいデバイスに興奮するのもいいのよ。あの全然全然いいのよ。僕も iPad 買いましたからね。買ったの？買いましたからね。買いましたからね。何買った？あのちょっとテンション上がってますから。でそういうなんかね、いいね。僕への心への刺激みたいなもんで、いいかなと思います。やっぱガバッとこう自分の気持ちを変えれたりするし、そこの時でちょっと新しく。自分もあの SF 的なところを考えれたなと思うので、
はい、じゃあこれぐらいにしましょうか今日は。そうですね、あ、またそういう多分 SF 的な小説もこれからどんどん読んでいくんだろうなとは思うので、うんうんうん、その時にまたこの本に戻ってきても、これたあのこういうこと言ってたんかなみたいな話で戻れるかなっていうところはあるかなと思います。はい、はい、今回はですね、未来は予測するものではなく想像するものですよという本でした。 SF 思考でした、はい、ありがとうございました。